差がなくなって600で方式を通過。その後ろエルコンドルパサー、ランニングゲール、外を回ります3番のテイエム大嵐、第4コーナーから直線に入りました。サイレン鈴鹿逃げて今400の標識を通過。リードは1馬身半から2馬身あります。これを追ってグラスワンダー、エルコンドルパサー、ビッグサンデーが打って粘っています。2番手集団固まった。サイレン鈴鹿先頭で2馬身のリード。2番手にはエルコンドルパサー上がってきた。グラスワンダー3番手、200の標識を通過。サイレン鈴鹿まだ2馬身のリードがある。懸命に追っているエルコンドルパサー、しかし差は縮まりません。3番手横室の中からサンライズフラッグ突っ込んできた。サイレン鈴鹿今年6連勝ゴールイン。2番手エルコンドルパサー、3番手サンライズフラッグ。
コーナーカーブ、そして大外からじりじりとぐいぐい突っ込んできたチーフベアハートが中段の外目まで接近。さあ先頭はサイレントハンター粘って400切ったエルコンドルパサー、間からエアグルーブ、外からはスペシャルウィークが突っ込んできた。フェイスフルさんが間から突っ込んでいる。先頭はエルコンドルパサーに代わって坂を上り切ったエルコンドルパサー、エアグルーブが内から突っ込んでくる。スペシャルウィークちょっと内に下がって苦しいか。現在3番手エルコンドルパサーが先頭、エアグルーブが2番手で粘る。スペシャルウィーク3番手エルコンドルパサーゴールイン。エルコンドルパサー第4コーナーのカーブに入ってまいりました。ソージャルティリードは5、6馬身ぐらいです。そして務めをつきましてタイガーキルが上がってこようというところ、そしてエルコンドルパサーも自動に上がってまいりまして第4コーナーのカーブ、そしてそのうちにはドリームエルが入っています。サガミックスもその直後まで、進出してまいりまして直線コースに入りました。あと500を追加しまして、さあここで先頭はタイガーキルが先頭に立っていく。そしてその外目からエルコンドルパサーが上がってまいりました。さらにはドリームエルがその外から2馬身ぐらいの圏内、そのうちからはサガミックス。さあ前の争いは300を切って、先頭はここでタイガーキル、そしてエルコンドルパサー、タイガーキル、エルコンドルパサー、この2頭競り合いになった。あとは3馬身離れてドリームエルは3番手。さあエルコンドルパサー、これはリードを1馬身半2馬身と取っていく。タイガーキルが2番手、エルコンドルパサー、これは強い。2馬身から3馬身のリードを取っている。タイガーキルが2番手、エルコンドルパサーゴールイン。やりました。3クルー大勝を制しましたエルコンドルパサー。これが第4コーナーカーブへ向かいますが、まだ 200m 台の直線があります。さあほとんど角馬一段の状態。エルコンドルパサーは控えている、溜めている、まだ手応え十分だ。さあ2番手1位、今度は外をついて上がってくる。今度は2番手争い固まって
ガーヒル単独2番手、モンジはどうか、モンジはどうか、現在 4,5 番手のインコースを狙っている。第4コーナーカーブから直線コースを向いた。あと500、あと500、先頭はエルコントルパサー頑張れ。リードが2馬身保っている。エルコントルパサー先頭だ。リードが2馬身保っている。さあ2番手横に広がってきた。懸命にグリークダンスが突っ込んできた。グリークダンスが突っ込んできた。エルコントルパサー先頭を突き放す。リードを2馬身から3馬身取った。エルコントルパサー強い。リードを3馬身ぐらいで 200m 通過していく。凱旋門賞目の前だ。凱旋門賞目の前。しかしモンジが来た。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 半馬身エルコントルパサーが頑張るが、外からモンジが先頭。モンジが先頭。2番手にはエルコントルパサー。モンジ1着で今ゴールイン。エルコントルパサー頑張った。エルコントルパサー頑張りました。